お腹空いたからちゃんと作ってね。お肉はい。お肉切って。人の料理見るの怖いね。怖いね。あ、でもミクミンは見てちゃんと猫の手ができてた。可愛い。大丈夫。怖い。ピーラーないの？ピーラー。あれ、時間よ、止まってほしいじゃん。本当だ、時間止まった。時間止まった。何？時間よ、止まってほしいじゃん。止まった。あ、ちょっと、どうだ。時間よ、止まってほしいじゃん。止まった。止まったね。さすが魔法術使えるんだ。まだどうしたらいいか多分わからない。すごい動揺が見える。止まってる。たださっきから村重だけはマジで止まってる。村重ちゃんすごいよ、いいよ。ちゃんと止まってるかどうか。スリッパはたきしてみる。スリッパではたかれようがね。うん、止まってられるはず。うわー、なこちゃんとか強そう。あれ？止まってるよね、止まってるよね。ちょっと止まってない。止まってないの？止まって止まって。しげちゃん止まってる？もうちょい強めにやった方がいいんです。しげちゃん。あれ？ちょっとわかんない。止まってるかどうかわかんない。もうちょっとやってみたら。ちょっと待って。痛い。ああ止まってるか。止まってるか。口に強風当てるみたいな。あるあります。さすが魔法使い。軽く口開けさせて村重の。軽く。魔法じゃないの？魔法じゃない。魔法のやつ。口開け。あ、痛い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 。すごいな。行きます。魔法かかってるよ。今のは風で飛んだだけだよね。そうですね。行きます。バブルを感じるんだけど、ね、髪型80年代だったね。すごい老けたなんか一気に、うん、いきます、うん、ちょっと待って、ちょっと歴史に残る顔でしたね今。すげえブスになるんだよな。3人の魔法そろそろ解いてあげて。そうですね、魔法よ解けろ。これマジで何だったんですか。実は料理企画っていうのは嘘で、本当の魔法使いは誰だっていう企画で、魔法で時間を止めてたんだ。時間止まってたでしょ。歯茎がすごいパサパサなの。口が乾燥してる。乾いてる。じゃあ点数をお願いします。こちらです、85マジックポイント。おー